乗って竹富島に行ってきます。竹富島は2回目なんだけど、今日は竹富島に泊まる予定です。宿の人が港まで迎えに来てくれます。行ってきます。今11時だけど、もうお部屋に入らせていただきました。今日泊まる内森荘のお部屋です。めちゃめちゃ綺麗。ちょっと一人では広すぎるぐらいですね。扇風機、今日はそんな使わなくて大丈夫。ドライヤー、お隣のお庭ビューですね。ここがトイレですね。女子用、女子専用。ここはどちらでもです。同じですね。綺麗です。洗面所。ライトがかわいいの。洗濯機もあります。ランドリーの時間。乾燥機台はここに入れるんですね。シャワー室。ここね、シャワーのみ。なんかどっちも使っていいって言ってたから、ボディーソープとシャンプー、コンディショナーあり。こっちは浴槽。今日はちょっと浴槽入らせてもらおうかな。
ブリがあるのかな。そう昔のこの道具とかが置いてあったり。それが後で来るね。石垣島に来て初めてお店に入ってご飯を食べます。車エビそば単品2000円です。いただきます。お待たせしました。失礼します。さっきお茶です。食券の方、一旦領収書もお預かりしますね。ありがとうございます。何匹食べたんだろう。すごい美味しいんだけど食べづらい。ここに入ってる。
風が強いから波が。本土井浜に来ました。結構歩けるもんだね。おお、すごい綺麗。よく捨ててるの。あの時の写真撮った。こんななってたね。今海地浜に向かって歩いてます。あと8分だっていうから、まあ歩いてみようと思って。だけど今日こんな天気なんで、多分せっかく海に泊まることにしたんだけれど、星空はちょっと無理ですな。雲が厚すぎる。なんか台風みたいな風吹いてる。
けどせっかく来たからいろんなとこ歩いて回ってます。リンゴを収納する蔵カラスに注意。私はもうすでに黒島でカラスにやられてます。よし。砂袋の持ち出しだね。そうだね。ここが海地浜です。白いベンチがあったので座ってみましょう。よいしょ。歩いてきたからちょっと疲れちゃいました。にゃんこ、こにゃにゃちがおー、近づいてきた。あ、こんにちは。何もないよ。ごめんよ。晴れろ。夜ごきを見てくれ。よいしょ。海地浜に行ってきたので、また違う道で集落に帰ろうと思います。ここから1250メートル。こっちの道を通って帰ろうと思います。1キロってだけど、うちから駅行くより近いからな。どうにかなるでしょ。
レがあるので寄っていこうかな。よいしょ。足を洗う水道もあるね。カラスに餌をあげないでね。カラスが凶暴化します。怖いですね。今トイレをお借りしたので集落に向かって歩きます。もう4時23分になったので暗くなる前に集落に着けるように歩きます。過去襲わないでくれ。今ね、分かれ道に来たの。こって高西集落、ジークと赤筋集落ということで、こっちを通っていこうと思います。舗装されてない方の道、中筋集落。なんか出てきたら怖いけどね、一人だから。けど、何も出てきませんように。クマスズとか持ってないからな。いないか。竹とクマは。けどカーブに襲われるかもしれないからな。自然最高。こんな舗装されてない道だけど、チャリンコの跡あるので観光客の人きっと通ったりしてると思う。そしてやっと舗装してある道が見えてきました。獣に襲われることなく無事通り抜けられたみたいです。こんにちは。近藤浜ですよね。いける。だけどまだちょっと距離ありますよ。ちょっとベビーカーだとそっちの道ガタガタかも。どっちか。どうしようか。ここもまっすぐ行ったら、まだちょっとじゃちょっと一旦舗装道路に出たけど、またこの山道っぽいところを進みます。
戻ってきた感満載。多分さっきおばちゃんのお店から見えた白とオレンジの屋根がここのお家の屋根だったんだな。全然歩いて回れちゃったな。住んでないの？茶屋。おっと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 。ました。今日はやっぱり天気がダメで星は見えません。残念だな、せっかく泊まったのに。すごい風吹いてる。